堀さん、堀さん。おいっす。ちょっといいですか？いいよ。どうした倉場君。女の子に聞かれて嬉しいことなんですか？そんなに知りたい？いや、アイドルじゃないんだからさ、俺。かっけえ。かっこいいとかってこと？一番だよね。タワマンに住んでそう。まあ、みんな嬉しいけど一番じゃないかな。足速そう。小学生じゃないからね。凛々しい。ちょっと難しすぎるかね。たくましい。ひげが似合いそう。褒められんでるぞ、それ。指が綺麗。指が綺麗もちょっと細かすぎから限定的っていうかね。遊び慣れてそう。それズッピョーン